こんにちは、富代です。今回は前髪カットの仕方を解説します。前回紹介したボックスボブのカットを覚えて、今回紹介する前髪カットの仕方を知ることで数十点のヘアスタイルを学んだことになります。この前髪の切り方を覚えることでいろいろなヘアアレンジができるでしょう。今回紹介する前髪カットの仕方は6種類になります。まずストレートラインの前髪、丸くなる前髪、サイドパートの前髪、V ラインの前髪、丸く薄い前髪、サイドパートの前髪を薄くカットする方になります。そして前髪カットの3つのポイントは、前髪の切る範囲の設定、長さ、カットするラインです。では早速前髪カットの仕方をご覧ください。今回はスクエアなバングに切ってみたいと思います。まずはセンターに分けてバングの部分だけを分け取っておきます。センターに分けて三角形に取ります。最終的に決まる長さよりも心持ち長めに切ります。毛の浮いた状態などを見て、あと何センチ切ればいいかを確認して、自分の求める長さに切ります。これで両サイドのガイドが決まりましたので、正中線に対して直角にスライスラインを取ります。やはり片方ずつ切っていきます。なぜ片方ずつ切っていくかっていうと、大抵人間の場合には右巻きとか左巻きとか、毛流があります。両サイド均等に放射状に毛流が流れているケースが少ないので、片方ずつ切ることによって毛流に左右されないでスクエアなラインを切ることができます。センターで作ったガイドを基準に、正中線に対して平行にシェイプして直角に切ります。ナチュラルシェイプをすると毛の生え方によってラインが狂います。その狂ったラインをフリーハンドでスクエアに切ります。そしたら、反対側も同様に切ります。ただナチュラルにシェイプをしてフリーハンドでラウンドに切る切り方をいきます。前髪は目尻の上がったライン、両方とも目尻の上がったラインを起点に、あとはその時代とともに、深さを決めます。浅い時もあれば深い時もある。そのモデルさんの毛の生え方とか、それによって深さは決まります。まずセンターに分けたら両サイドの真ん中のガイドを決めます。三角に取ってこのガイドをカットします。自分が求める長さよりも初めはちょっと長めにカットします。自然に下ろしてみて、この浮きからラウンドしていけばいいかどうかを確認してから、自分の求める長さに切ります。で、長さが決まったら全体をこの中心に集めて、上上げるとこのガイドが分かりますので、そのガイドに合わせてカットします。離すと中心に集まって真ん中は短く、両サイドが長く切られます。もちろん人間の場合は右と左の毛の生え方が左右対称とは限りませんので、一応真ん中に集めてこのように切ってラウンドに切ってから片方ずつカットします。その人の持っている毛の生え方に沿ってフリーハンドで切ります。これでラウンドの前髪の切り終わりです。
では引き続きサイドパートのバングの切り方をいきます。バングの取り方としては、両サイドはやはり目尻の上がったラインで取ります。パートの位置がどこであれ、こちら側も目尻の上がったラインで取ります。これもサイドパートの場合にもここに三角形のガイドを初めに取ります。はい、自分が思う長さにカットします。このガイドが決まったらここから斜めスライスに取ります。流す方向とは反対方向にシェイプをしてガイドに合わせてカットします。こういう具合に切ることにより分け目のところが短く徐々にサイドに向かって長く切れます。次のセクションも斜めスライスで下のガイドに合わせてカットします。はい、このようにカットします。次のセクションも同じ位置でガイドに合わせてカットします。そうすることで分け目から徐々にサイドに向かうにつれて長く切ることで流れやすくなります。はい、右サイドも流れる方向とは反対方向にシェイプをします。下のガイドが見えてますのでそのガイドに合わせてカットします。次のセクションも同様にガイドに合わせてカットします。これで切り上がりました。今度は少し個性的なセンターが長くなるようなバングの切り方をいきます。センターに分けましたら両サイドのガイドを取ります。はい、このガイドをセンターが長くなるわけですからどの程度長くするかを考えてカットします。はい、少し長めに切りましたのでこのガイドがあと1センチぐらい切るとイメージ通りの長さになると思います。はい、これでガイドが決まりました。そうしましたら今度はセンターに対して V の字になるようなスライスを取ります。そしたらナチュラルシェイプをして、このガイドセンターのガイドに向かってカットします。そしたら残りの毛も下のガイドラインに合わせてカットします。では反対側も同様に V の字のスライスを取ってセンターをガイドにカットします。両サイドの長さが同じかどうかを確認します。もう少し左側が長いようなので、あと数ミリカットします。はい、では次のパネルも同様に、下のガイドに合わせてカットします。そしたらもう一度左右対称かどうか確認を取りカットをします。
ラウンドで前髪を薄く切るやり方をいきます。まずやはりセンターに分けます。センターに分けてガイドを作ります。今度は前髪薄めですから、このガイドも少し角度を上げて切ります。まだ長いようですので、もう少しカットします。はい、思う長さになりましたので、まずセンター部分、モヒカン部分を薄く取ります。薄く取って、このセンターの今のガイドの部分からこのバックに向かって、これを角度を上げて切れば切るほど落ちた時に段差がついて前髪が薄くなります。はい、このようにガイドに合わせてカットします。はい、もう一度カットラインをきれいにします。はい、これ落ちた時にここに段差ができてフェースラインが薄くなります。そうしましたらセンターに分けて、センターラインに対して平行にスライスラインを取ります。真ん中に集めてカットします。センターの方に引っ張ってカットします。はい、次のセクションも真ん中に集めてきてカットします。はい、右サイドも同様に真ん中に集めてカットします。ただ次のパネルもセンターに集めてきてカットします。このように真ん中に集めてカットすることで丸く切れます。ラウンドに切れて、しかも上に持ち上げてカットすることで前髪が薄く切れます。サイドパートのやはり前髪を薄く切る切り方をやります。サイドパートの両サイドのガイドになる毛を取り出します。そうしましたら自分がイメージする長さにカットします。最初はちょっと心持ち長めに切って、あとどのぐらい切れば思う長さかを確認して、それからカットします。はい、これでガイドができました。今度はこのパートの位置に対して平行にシェイプを取ります。このガイドを結んで上に持ち上げてパートの位置のところまで引き上げてカットします。はい、はい、やはり同じくパートに対して平行にシェイプをしてパートの位置に寄せてカットします。パートの位置に寄せることでパート側の毛が短く外側に行くに従って長く切れることでより流れやすくなります。はい、切れる毛はこのパートの位置に持ってきてカットします。はい、そうしましたらこの反対側も同様に右サイドの毛もガイドに合わせてこのパートの位置まで引き寄せてでカットします。カットとして全部をこのパートの位置のところにシェイプをしてそこに合わせてパートの位置でカットします。
そうすることで前髪が薄く、しかも横に流れやすくカットされました。ではまとめとして改めて図解を説明しましょう。重要なのは前髪と言われる範囲を決めることです。前髪の分量だったり横幅、奥行きを決めるわけですが、これは顔の大きさや印象と密接な関係があります。横幅の位置は目尻の上がった地点です。あなたの顔の輪郭をきれいに見せる地点になります。顔の輪郭の美しさの理想形が卵型だとすると、最もその輪郭に近づけるのが顔の横幅になります。髪の量が多く印象が暗く見えるようだったら、横幅を目尻の上がったラインよりも広く取ると良いでしょう。顔の出る範囲が多くなり、横幅も広く印象も明るくなります。基本前髪の範囲は目尻の上がったラインで決まりです。ではまっすぐな前髪の切り方。前髪の長さは小顔に見せる役割に大きく関係します。長めにすると顔が出てくる範囲が少なくなり小さく見えます。短くすると個性が強調されます。最初に真ん中の黒の部分、ガイドを切ります。この長さの選定は基本モデルさんが目を開けている状態で、目と眉毛の中間ぐらいの長さに切ってあげると、乾いた時に眉毛が隠れる長さになります。ガイドが決まったらセンターで分け、ガイドラインから横に向かってまっすぐ切ります。自然に髪が落ちた状態を見て、軽く櫛で押さえ、フリーハンドでチェックします。その後、もし3等分に分けて切るようでしたら、次のパネルをガイドに沿ってカットします。片方ずつカットするには意味があります。そのわけは、顔の中心から髪を分けた場合、毛流れが右と左と同じではないので、同じ長さに切ると髪の毛流が違うため左右対称になりません。ですから左右のバランスを見ながら、乾かしてから細かなライン修正はハサミを縦に使いチェックしていきます。前髪のゾーンもおでこも丸みがあるために、まっすぐ切っても1回ではまっすぐになりません。次に丸い前髪の切り方。前髪の範囲を決めるのは同じです。ガイドの決め方も同じです。ガイドが決まったら真ん中に集めてカットします。あとは両端に行くに従って段差が多くなるので、ハサミを縦に使い、左右のバランスを見ながら修正カットします。分け目のある前髪カット。前髪のブロッキングは、分け目の奥行きを決めたら、両サイド基本目尻の上がったラインです。はじめに分け目のところに最初のガイドを決めます。そのガイドを起点に髪の分量によっては何回かに分けカットします。前から見て分け目の左部分から広い方からカットします。第1パネルは左側に行くに従って長くなるように図のように引いてカットします。パネルの上下の角度は床に平行で良いでしょう。このように引いてカットすることで分け目から流れやすい動きが出ます。分け目よりも左に引いてカットすることで右に流れやすい効果を出すことができます。分け目があり前髪を薄くしたい場合、分け目の部分にパネルを引き寄せて前方向に引いて毛束に対して直角にカットすると段差は少なくなります。逆に頭頂部の方向に引いてカットすると段差が大きくなり薄くなります。このように分け目部分に引いてカットすることで分け目から左右に流れやすい動きを同時につけることができます。それでも足りない時にはそぎばさみを使うと簡単です。こちらは丸く薄い前髪の作り方の図解になります。ブロッキングは目尻の上がったラインに取ります。奥行きはモデルさんの毛流れを見ながら深さを決めます。次にセンターに1センチ角のガイドを作り、
そのガイドを持ち上げてワンパネル目をどのくらいの薄さにするかを考えて上下のパネルの角度を決めてセンターに集めてカットします。同様に次のパネルもセンターに集めてカットします。両サイド同じ要領でセンターに集めてカットします。センターに集めてしかもパネルの角度を持ち上げてカットしているので前髪が丸くしかも毛先が薄くなることになります。という感じで今回の内容は以上になります。今回は前髪のカットの仕方についてでした。前髪カットの仕方を覚えることでヘアスタイルのバリエーションが増えると思いますのでご活用ください。今回の動画以外にもカットに関することは再生リストを下の概要欄に貼り付けておきますので、もし気になる動画がありましたらつまみ食いでも構いませんのでご覧ください。またいいねボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。ということで次の動画でまたお会いしましょう。富代でした。